魔法の言葉。心配するな、明日になれば明日の風が吹く。ビクトル・ユーゴ。最も賢い人は自分が何も知らないことを知っている人だ。ソクラテス。夜が更けるほど星は輝きを増す。ヒョードル・ドストエフスキー。人生は自分で作るものだ。いつもそうだったし、これからもそうだろう。グランマ・モーゼス。明日のために今日を大切にしよう。ベンジャミン・フランクリン。眠りは疲れた心と体にとって自然が与えてくれる優しい看護婦である。ウィリアム・シェイクスピア。明日は新しい一日だ。過ちも悩みも全て置いていこう。L・M・モンゴメリ。今はゆっくり休もう。